はいドーン。セブン。くしゃみが見落とし忘れました。味をお尻の方は詳しく。くしゃみがねそれでない。ハテナマークのついてるなんか黒いやつあるでしょ。あれをちょっと写真に撮っていきたい。写真に写ったことによってなんか違う動きをするのかなって。というわけで、一応ですね、黒歴史などということ。天気いいっすね。天気なんでするか。そっか。よかった。チュン肉が食べたい。チュン毛布を持ってきました。チュンくしゃみ出そう。代わりに。そんなことある？代わりにやっておきました。で、ゲットできたんで。